因数分解の難問を解説。これを因数分解せよっていうような問題ですね。まず、式を見て思うことありませんか？ 3 乗やマイナス3かけるそれぞれみたいな公式なかったですかね？っていうのが、これを因数分解するような公式ありましたよね。それが、このように因数分解できるっていうような公式がありました。なのでこれを使ってみたいと思います。公式を使うために無理やりc-a の3乗を加えたものを考えます。そうすると、公式に当てはめて因数分解することができました。前半部分のカッコの中身を計算すると、カッコの中身は0っていう風になります。じゃあ0に何をかけても0なので、これは0っていう風になります。じゃあ無理やり足した c-a の3乗を、この右辺の0に移行して、この与えられた式というのは、マイナス、カッコ c-a の3乗という風に因数分解できました。最後、見やすくして a-c の3乗ということで答えが求まりました。以上。